支えられて、大会運営ができていますことを実行委員会一同、本当に心からお礼を申し上げます。ぜひね、地域の皆様にも何か還元できるような、そういう大会になっていればすごく嬉しいなと思います。お帰りの際はぜひ北条の古い素晴らしい街並みなどを見て回って帰っていただければ、とても嬉しいなと、そんなふうに思います。ということで、長沼様に応援のメッセージだけどうぞ誕生日を。日頃の練習の成果をここで発揮してください。お願いします。はい、ありがとうございました。ちゃんと練習されてるんですよね、皆さんね。B の2のエントリー。目標タイムは、今日はどれぐらいでしょうか。北条に帰ってくる。また面白いこと言ってくれました。でも帰ってくるんですよ。最後からが広がり。スタート1分前です。長野さんどうぞ壇上にお上がりください。スタート30秒前でございます。なんとなくそちらの方で拍手が少し小さくなってきていますので、ぜひスタートしては壮大なですね、拍手をしていただければと思います。よろしくお願いします。15秒前。5秒前。お願いします。お願いします。スタートしました。盛大な拍手が演奏から送られました。盛大な拍手が演奏から送られています。
した。